1977年の台風のデータ。台風の発生数は21個とかなり少なく、1951年の統計開始以降では4番目に少ない記録である。またこの年は台風の総数だけでなく、日本に接近、上陸した台風の数も少なく、接近が6個、上陸が1個しかなかった。9月に発生した台風9号は、 鹿児島県の奄美諸島を通過し、沖の選ぶ島では、日本の陸上における台風の最低気圧を記録した。そのため、気象庁はこの台風を、沖の選ぶ台風と命名した。またこの年から、台風の風速や、暴風域、強風域の大きさに関する情報などが詳細に、データ記録として残されるようになった。 19 7701.01W19 7702.03W クリン19 7703.05W エラン19 7704.06W ゴーリン19 7705.07W フリン19 7706.08W19 7707.09W イビアン1 9 7 7九8七9 7 7 0 9 1 0ワットマイリン1 9 7 7 1 0 1 1ブル,ールミン 197711.13W197712.12W オペン 197713.13W パイニン197714.14 W197715197716.15W サリン 197717.16W197718.17W197719.18W アンディン1 9 7 7 2 0 1 9九ワ,ワルディン197721.20 ワットイエン1977年12月21日に発生し1978年1月2日に消滅するという年越し台風となった。年越し台風の出現は1959年の台風23号以来18年ぶりであった。ありがとうございます。